はい、どうも皆さん、こんにちは、ケンツメシです。ですね、今日は2本目の動画になりますね。先ほどの動画ね、見てない方はぜひ見てください。シーズンが終了しました。で、先ほどの動画多分5400手前で終わったと思うんですけど、じゃん。5446。最多更新、グローバル246位ですね。ツイッターの方で、これですね、246位ということで、ローカル8位。で、ゴーレム使いの中では、まあ、日本1位と、まあ、もらわせてもらいますと。いった感じで、まあ、これのね、まあ、今回グローバル1位はローラが取ったんですけども、まあ、喋りながらやるのってすごい難しくて、まあ、その集中してると無言になっちゃうし、みたいな感じになるので、あの後、切った後に、まあ、マルチをいくつかやったんですよ。で、それのリプレイ解説をしていきますと。まあ、勝ち、勝ち、負け、勝ちっていうことで、この負け、勝ちのところはね、ちょっと最多更新、さらにしようと思って、負けてしまったんですけど、4本解説していきます。では、行きましょう。まずは、こちらですね。5400昇格戦。まあ、初手一本が来てるんで、とても嬉しかったですね。これ、初手一本を置いて、で、ホグですね。アイゴレホグですね。嫌な形です。で、これでアーチャーを追加して、で、ここなんですけども、スケルトンをさばいて、ザップ。タワーにザップですね。で、これはなんでかっていうと、ゴーレムデッキってこちら動くときは、ゴーレムかエリババがやっぱ主軸になるわけで、で、エリババを単体で突っ込ませても、うまく回んないんですよ。カウンター食らうだけで。なので、ここはあえて手札回すって意味でこうしました。で、ワンチャンね、エリポンもね、置けるということで、やりました。で、ここ。アーチャーに竹取って、相手インフィの位置で甘えてきたので、アーチャーで竹取って、スケルトンで竹取って、そしてザップと。これはもう決まったなと。あの位置にインフィを置くこともあるんですよね、確かに。戦略的にね。なんで、そこは、相手が上手すぎるがゆえに、ラッキーでしたね。で、ここで、1個取って、この後はもう、左は捨てるんですけども、あ、その捨てるタイミングを言わないとな。これリポンを置いて、ロケット撃たれて、ここですね。ここはもう捨てます。変に防衛しても、どうせ倒されるなって分かったんで、捨てて、防衛ですね。で、ここ相手なかなかね、いい防衛をしてきて、まあ危なかったですね、ここ。まあ、こんな感じで最後は、まあゴリ押しですね。で、まあホレイをプレゼントしておきましょう。インフェルノタワーには。で、次がこちらの、ジャイスケラですね。で、まあ、この初手は渋いですけども、相手も渋かったので良かったです。とりあえず、スケルトンが来たら、アーチャースパレードかな。で、一応エリババを握っておくけども、相手はオーブンを置いてきたので、ライトニングを打ちます。下手にオーブンが出てるファイアースピリット受けるよりも、オーブンごとライトニングった方が、まあ、動きやすいってことが分かったので、で、ここは、どうしたんだっけ、防衛したんだか、エリポン置いたんだか忘れたな。エリババ出したね、確か。そう。エリポン置いて、マスケでジャイとか、されたら嫌だなと思ったんで、エリババ後ろから出したら、まあね、相手スケルトンラッシュだったので良かったです。でもスケルトンラッシュって分かって、しかもスケルトンラッシュのポイズン型って分かったので、もうこれはね、もろたなと思いました。何が痛かったんだろう。で、ここはアーチャーですね。あのままメガゴ単体で来ていたら無視していました。で、ここでリポンを立てて、一応ね、ジャイを警戒して、で、相手がね、なんと、エリクサーポンプにポイズン使ってくれたので、こうなると、スケートのラッシュを防衛できるんですよね。こちらのユニットで。
まあでも、ヤギ草ポンプ放置しても、後々響くし、みたいな感じですね。ここなんですけども、スケルトンでオーブン、ファイスピー受けなかったんですけども、なんとね、結局食らってしまったという。で、こう相手もポイズン使ったと分かったので、まあ、ガゴを置いて、で、ここはアーチャーじゃなくて、エリババですね。で、ここは、処理して、もうここはもう、押していく押していく。で、ここでライトニングですね。で、これでザップ。オッケー。で、ここで1個落として、まあ、防衛ですね。で、スケルトン出して、アーチャー出して、スケルトンラッシュ用にね、ガゴけど、これはリクサー的にも遅いかなっていう話で、一応ね、リババを出しておきますと。アーチャーの位置はね、さっきの真ん中ら辺に出すことによって、まあ、ポイズンとかかけにくい位置に行けるので、まあ、おすすめですね。で、ここは防衛しても1個折られると分かったので、ここで泣いてね、スケルトンラッシュかけてきたら、まあ、やりやすかったんですけども、ここはもう捨てますと。で、ここね、ポイズンだよね、相手。違ったかな？ああ、違うね。で、ここで置いても、これはね、もう、もろたと。もう、ホレイする準備してますわ。はい、オッケーです。まあ、こんな感じでね、まあ、この相手もグローバルランカーの人なんですけども、勝っていますと。次、負けリプを見ましょうか。これね、でもね、勝てたんだよな、この試合。めっちゃ悔しかった。参考になる立ち回りがいくつかあるので、ご紹介しますと。まず、オーブンが出てきます。で、ここはザッポ打ちます。理由は次にエリクサーボンボがあったからです。で、エリクサーボンボを立てて、はいはい、ロイジャイだ、ロイジャイだとね。相手これもうちょっと早くにロイジャイガゴをやってきてもよかったんじゃないかなと思いましたが、まあね、いろんなデッキがあるので、そこら辺の危険性はあるんで。で、ここは、アーチャーで、受けて、で、まあまあまあ渋い感じの立ち上がりですね。で、リクサンムーブ破壊されてしまったので、すぐさま回します。回して、ザップ打って、エリクサボムという感じでやると、ゴーレムを使わずに手札回すと結構早いので、なかなかおすすめですね。はい。で、これナイトとオーブン。これね、ナイトだけだったらガゴで受けたかったんですけども、まあ、エリババを仕方なくさばきますと。で、エリババを流して、まあ、ロイジャイだなと。で、ロイジャーガゴが来ると分かってたので、ガゴはここの位置。ここの位置に出して、ザップで叩くと。はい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 。いい感じに防衛できました。で、エリクサーパンプが回ってきました。で、相手はもうね、ファイボー、一本に打ちたいんだけど、みたいな感じだよね。で、2個目を立てて、しかも時間もいい感じなので、ゴールもワンコンボで持っていけるデッキなので、まあ、エリクサアドバンテージで取れればいいかなと思っても、この時ね、勝ったな、正直勝ったなと思ってます。あ、ファイボねと思って。で、あと1枚どうせ、ザップかウッドだなと思ってて、で、こんだけもアドバンテージ取ってるんで、いや、行ったなと思ったんですけどね。で、ここで、ここなんですよ。ここで、ライトニングで早めにオーブンを駆除してきゃよかったんですけど、ここ。これが痛いっすわ。そう、ウッドだと思ったんだね、確か、あと一枚。このマスケトルネードとザップ。もうこれでこちらのユニットがほぼ破壊されてしまって。で、ここの時正直焦ってます。で、ファイボ使わせて、よっしゃよっしゃってなってて、なってて、で、リババを出すんですけど、ここ焦ってましたね。で、このファイスピが強い強い。でね、これ両方のタワーのターゲットが、エリババに向いてたのが痛かったですね。で、この体力になったらもうエリポンで受けてもロイジで受けれないし、ゴーレム出さないと始まらないし、施設ないんで、まあ、渋かったなといった感じですね。完全にトルネードにやられましたね。うわ、マジかトルネードかと思って、悔しかったな。もうちょっと、素早くオーブンと、
オーブン、じゃあオーブンとタワーとナイトに打ったんですけど、ライトニングを。オーブンとマスケの方に、もう瞬時にね、裁けていたら、勝ってたかなといった感じです。では、負けて、やべえやべえ、最多更新したのにって思って、ムキになってもう一回入ったら勝ちましたという感じですね。で、このクイックって方は有名なプレイヤーで、グアネクっていう、ホグフリーズのデッキを使って、毎回ね、グローバル一桁にいる方のデッキを使っているというわけなので、ホグフリーズに対しての対処法ですね。まあ、ここは、ガゴを出して、で、もうエリクサー溢れちゃうので、ゴーレム出して、でもホグフリーズって分かってるので、プリンセスか、まあ、ゴブリンか、みたいな感じなので、こんな感じで展開していますと。で、この場合、エリートバーバリアンとかめっちゃ刺さるんで、相手ザップしかないんで、エリバも出してからアーチャーをここに出すことによって、プリンセスを処理。で、ここね、ガゴが来ると上がったんですけど、なんだいってガゴ群れだったんで、ちょっとね、火力が高いなと思って相手の。けど、ザップとね、ゴーレムがいい感じの盾になって、これで大ダメージが入ると思いきや、ゴブリンが強いと。いう感じで、で、ここでアドバンテージを取られてやべえと。一応リポンを置いて、ホグを警戒してますね。で、エリクスが溜まったので、次はエリババでホグを警戒しています。で、ここで相手が一気に攻めてきてくれて、フリーズしてくれて、しかもタワーが凍ってなかったんで、しかもザップを使ってくれてっていう感じで、はい、いいんですよね、これが。でも1分入るんで、ゴールを出しますと。ここでザップ使ってエリポン回しちゃうと、ホグフリーズって防衛しても、やっぱ確定でダメージ入ってしまうので、後半にね、防衛1個取られて、防衛フリーズで逃げられてしまうっていうのがあるので、そこはね、ちきりましたね。でもここは置きますと。で、ここの防衛フリーズラッキーですね。で、ここでザップでガゴ群れを飛ばすと。で、カウンターを防止。で、すぐさまここでゴーレムを出して、スケルトンと、これね、もうこの時点で相手エリクサーアドバンテージすごいんで、逃げ切って勝とうと思ったんですよ。で、ここは、エリババのセパレート。で、プリンセスを狙いに行きます、まず。で、処理して、その後にもうガゴムレクルート上がったんでザップ。ここがね、相手やっぱね、ガゴだったら、エリアドで負けてたかなって感じですね。で、ここはもう、ライトニングで、処理と。で、ここは、防衛リポンで、最後ひっつっておしまいと。いった感じですね。まあ、視聴者80人、90人ぐらいだったかな。まあ、こんな感じで、一応、最多トロフィーを更新できたと。まあなあ、もうちょっと粘っていれば5500いけたかなといった感じですね。はい。で、新情報なんですけども、なんだっけ。アリーナが増えるとかさ、新カードとかいろいろ出てますけど、まあね、今後、クラブはすごい盛り上がってくると思うので、まあね、みんなでやっていけたらなと思います。で、ツイッターとかで、こんな感じでね、それぞれの最多トロフィーとか順位とか出して、みんなで盛り上がってるので、まあそういう、なんだろう。そういう楽しみ方もあるので、まあぜひね、クラロワやってる方は、ツイッターのね、クラロワ用のアカウント作って、プレイヤーとね、交流していくっていうのもとても楽しいと思います。じゃあまあこんな感じで、まあ最後にね、しっかりと自分のデッキ、剣詰めしデッキで、最多を更新できたので、今シーズンも良かったです。では、頑張って楽しんでいきましょう。では以上、剣詰めしでした。バイバイ。